下げます。ご注意ください。We will be stopping at Kitahama. 飲んでるしかなかったから少ないな。チャイとかはないんですけど、質問ありました。また。ありがとうございます。あ、見て、猫だ。見てる蝶々のこと。ほらほら見て、めっちゃ蝶々見てる、かわいい。べていい？もうお腹空いて死んじゃいそう。うまそう、めっちゃ。どう？おいしい？
しそうに見えてきて。こっちでね。うんね。これの方が美味しそう。そりゃそうだろう。帽子かぶってお母さん俺に引っ張られてるって言ってるから、やりにほら。